皆さんこんばんは。心霊科学調査隊のレンジャーです。サイキックです。本日は F 源にあります、Y ロッジという廃墟に来ています。こちらでは、小学生の男の子が3階から手を振っているとか、女の子が浴室にいるというような。何してんの？ちょっと落ち着け。大丈夫か？疲れるほど動くんじゃない。またボイラー室では中に閉じ込められてしまった人が頭がおかしくなってしまったとか、女性のうめき声が聞こえるなんという話もあります。かなり危険な廃墟のようなので気をつけて散策の方をしていきたいと思います。どこかに女の子の絵があるというんですね。それがいなくなることもあるっていうことなので、今日はその女の子の絵がいらっしゃる日なのかどうかも確認しながら撮影していきたいと思います。行っていいですか？いいだろう。じゃあ行ってきます。廃墟にやってまいりました。かなり寒いです。サイキックが荒ぶってる。これでとりあえず心霊現象が1個取れました。もうだいぶ夜中なので気温が下がってるっていうのもありますが、山の上でかなり風通しがいいんですね。なので寒いです。来月には多分雪で来るなけで。うん。さてまずは、外観ですが、どっから入る？どういう雪になってるかがわからん。うん。なんか音するね。なんかパタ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 って音がするんだけど。変なところから外を見ようとすると落っこちるっていうことですね、これ。ちょっと作りが危険だよね。入り口は上からってこと？寒い。うん。寒い。まあ中は少しあったかいんじゃない？でも風通しいい。窓ね。では、廃墟の方入っていきたいと思います。軍手はどこにあったっ隊長の足元。け？その軍手大丈夫な足で軍手？問題ながら。はい。厨房っぽい。ん？厨房。厨房ね。ここで昔はたくさん料理をしていたんだと思いますが、今はその見る影もありません。すごく BB 弾の跡が残ってるね。ああ。大丈夫？なんか落としたんだけどな。やっぱするわ。風で木の枝でも当たったってこと？はしごがあるけどさ、うん。外にくっついてタイプだからああ。とても登る気にはならないタイプ。まあそうだね。大広間。大広間。これじゃないボイラーっぽいの？こあった？ういう機械じゃない？なんか独特の匂いすんね。くっせえな。なんかの薬品が焼けたのか残ってるのか。うん。体には良くなさそうだな。あんまり奥行かない方がいい？
いや、これは床崩落の危険だな。あんま無理しないようにな。実は入ってみる。見る分には多分そんなに難しくはない。こうなった。ああ、崩落する可能性はあるね。でもまあ農業にも比べればまだまだ全然堅調だよね。一応建物が頑丈そうだからね。トイレだったの。トイレは共同なんだね。各部屋にあるわけじゃないんだ。なんだかわかんない。一瞬さ、あそこちょいね、特にとこ。うわ、落っこちんのねこれ。穴の中に顔認識が出る。まあよくあるよね。でそこ左にいいな。ふっと見つかる。え、換気扇回ってんの？反転回ったりよ。顔認識すげえでぞ。風のせいじゃないの？どう思うこれ。わからん。この換気扇に顔認識がバババババッとランダムでいっぱい出ます。これもなんかかかってたのかな。鳥かなんか。やっぱり顔認識出るよ。ずっと出るよ。で、各部屋。部屋。結構部屋いっぱいあんな。牧場で女の子が出るっていうのは何かいろいろ期待していいの？何を期待するの？思ってたよね。いらないよそんなもの。瀬戸物とかが置いてあるから、ここも何かお茶が出るってことか、そういう感じ。タバコ。これゲームか。ゲームだ。ゲーム機なの？ほら、ヒットとかあるじゃん。戦艦だね。戦艦ゲームだこれ。なるほどね。タバコが売ってる自動販売機でって感じか。ボタンを出ますよ的な感じの雰囲気じゃない。まあわざわざここまで持ってきて壊してるかもしれないけど。なんかさっきからうちら以外の足音が聞こえる気がする。いる可能性もあるからなんとも言えないけどね。時間的にはそうそうちょうどいい。プール？ああ、プールだね。結構でかいね。これを温水でやってたんだ。すげえな。冬場はどうしてたんだ。夏季限定らしい。ちょっとこっちから撮影してみます。見えるかな。別にまあ映すようなものがあるのかこれ。ちょっと暗いかな。プールだそうです。で、このプールを眺めるように少年が映るってことなんですが、3回？ 3階かな。1回、2回、3回だね。ああ、でも顔認識は出るよ。この窓は怪しいってこなんか今までの心霊スポットと比べると少し空気が悪いのかな。なんか呼吸が苦しくなるんだよね。あんま感じない？と？空気が悪いの。うわ、すげえ嫌い。何これ？般若心経だぞ。誰が書いたの？血が入ってるね。風呂？
窓があるおかげで脳病院より音が響かなくて済むね。あんまり顔認識が出るわけでもないしな。こっちはもう崩落してるから逆に安全。これこれを風呂と言い張る。なんか妙に狭いね。まあ風呂といえば風呂なのかもしれないけど、その感じでは回ってない。ツタで終わりちゃってっからな。非常に狭いので一人23人で入るようですね。温泉の成分でございます。あるね。奥の方は腐っててダメ？ああ、一応大浴場だね。換気扇が壊れてます。換気扇あったのこれ。こんだけ窓がいっぱいあってあんまり換気扇いらなそうだけどな。ここはトイレかな？トイレだったね。そうだね。トイレです。こっちが男子トイレだと思います。寒い。ああ、これ寒いよ、ここ。ああ、すごいなんか開け放てて、これ上行けば上行くほど風通しよくて寒いかもね。屋上は多分地獄じゃない。あでも普通の部屋だね。何かあるって感じじゃない。あ、傘があるぐらいだね。